ぞいらっしゃいました旅人さん。なんという巡り合わせでしょう。キャサリン、こんにちは。何か依頼はあるか？それにしても今日は随分とご機嫌みたいだな。はい、実は今朝早く神社へおみくじを引きに行ったんです。そしたら近々思いがけない再会を果たすかもしれないと巫女さんに言われまして。キャサリンが神社におみくじ？なんだか珍しい光景だな。いや、そこじゃなくて、お前たった1日のうちに稲妻まで行って帰ってきたってことか？ここリーユエだぞ。私もたまにはプライベートを楽しみたかったもので。それでさっき言ってた思いがけない再会ってオイラたちのことなのか？さあどうでしょう。ただこの期待感が胸にある限り誰と会っても嬉しい気持ちになれそうです。はあ、オイラたちほぼ毎日会ってるけどな。キャサリンが喜んでくれてるなら別にいいか。ああ、お前の気持ちオイラもわかるぞ。巫女さんの言ったことが当たってるといいな。だってお前の妹さんは。その落ち込んだご様子、私何か触れてはいけないことを言ってしまったのでしょうか？いや、大丈夫だ。気にしないでくれ。それよりも依頼の話に戻ろうぜ。何かオイラたちにぴったりな依頼はないか？ええ、それでしたらちょうどいい依頼があります。甲府の方からの依頼でして、双眼鏡園を調査してほしいとのことです。そこって封鎖されてたよな。もう解除されたのか？詳細については依頼人の月木さんに聞いてみてください。彼は今双眼鏡園の近くにいるはずです。おう、わかった。ありがとな、キャサリン。それじゃ出発するか。はい、星と深淵を目指せ。今回は本当に深淵を目指しているようですね。幸運を祈ります。貯金した方がいいだろう。お前が月木か？オイラたち冒険者協会の依頼で来たんだけど。ああ、こんにちは。その依頼なら俺が出したもので間違いない。そちらの方はどこかで見たことがあるような。もしかして有名な冒険者さんだろうか？そうか、わかった。まずは自己紹介をさせてくれ。俺は月木。つい先日双眼鏡園の採掘許可をもらった甲府だ。それからここには俺の下で働いてくれている奴らが何人かいる。双眼鏡園の採掘許可ってもらえるものなのか？あ
ああ、玉境内のやつらもやっと融通が利くようになってな。洗顔軍の保護下っていう条件付きで、浅いところの鉱物であれば採掘の許可が下りるようになったんだ。で、その許可を最初にもらったのが俺らだ。だが最近どうも奇妙なことが起きていてな。鉱夫たちがみんな怯えてるんだ。奇妙なこと。何が起こったんだ？オイラたち詳しい状況をまだ何も聞かされてないんだ。まあ大したことじゃないんだが、無視もできない不気味なことでな。ある日うちの鉱夫が休憩していたら、意識の朦朧としたヒルチャールたちが前を通り過ぎていったそうなんだ。ただそのヒルチャールたちは彼に目もくれず、双眼鏡園の奥へと進んでいったらしい。それから何日か彼が様子を見ていると、同じようなことが時々起こっていると分かった。もしかして好奇心旺盛なヒルチャールがいて、この辺をうろうろしてただけなんじゃないか？いや、それがおかしなことに、双眼鏡園に来たヒルチャールたちは入ったらもう出てこないんだと彼が言っていた。そのヒルチャールたちを確認できるのは行きの片道だけ。中に入ったらもう出てくることがないらしい。しかもこの間から似たようなことがさらに増えていてな。あのヒルチャールたちの目的は、あの後あいつらはどうなったんだ？何か悪いことでも企んでるんじゃないかと。そういった考えが次々と鉱夫たちの頭をよぎり、恐怖のあまり仕事に手がつかなくなってるんだ。その気持ちオイラもわかるぞ。聞いただけで鳥肌が立ってきた。ああ、未知から生まれる恐怖こそ一番恐ろしいものだ。真相を突き止めない限り、どうにも安心して働けそうにない。この依頼、オイラたち本当に受けるのか？その、コウさん、もう少し考えさせてくれないか？おい！オイラの意見をちゃんと聞いてくれよ！そっか。よし。わかったぞ。オイラも頑張る。もしかしたら、お前の家族の手がかりが見つかるかもしれないしな。それにここで引いたらこの先ずっと気になってモヤモヤするだろうし。二人ともこの依頼を受けてくれないか。せっかく手に入れた採掘許可だ。俺も無駄にはしたくない。おう、オイラたちに任せろ。何が起こってるのか気にもなるからな。そうか、助かるよ。今あのヒルチャールたちが向かった先を教える。邪魔しないでほしい。探索を続けられないな。もうどうにかして洞窟の入り口を開ける方法はないかな。みんな頑張ってね。元気出してよ。これって都市じゃないか？空中に浮かんでるし、丸ごと逆さまになってるぞ。この都市を見てると何か思い出しそうな。ほら、なんだっけ。そう、それだ。不気味な雰囲気が漂ってるし、逆さなのもあの時と同じくらい衝撃的というか。こうなってくると、やっぱり双眼鏡園の下ってアビス教団と何かしら関係があるのかな。これはますます調査しないと。
まさかここで貴様たちに会うとはな。予想外だ。久しぶりだな、タイル。いや、待った。どうしてお前が双眼鏡園にいるんだよ。双眼鏡園。なるほど。ここは双眼鏡園の地下か。足を踏み入れたことは一度もなかったが、このようになっていたとは。ああ、前回の出会いと別れはいささか急なものだったからな。貴様が流行る気持ちも理解できる。それにこのような偶然が目の前で起きたんだ。貴様の疑問に俺も答えてやるべきだろう。貴様も思い当たるものがあるはずだ。先日俺はアビスの使徒の痕跡を再び見つけ、それを追っていた。ただ忌々しいことに奴は俺に追い詰められると以前と同じ手口で逃げようとしてな。その後を追って俺も転移の扉をくぐった。しかし見ての通り奴とは違う場所に転移してしまったようだ。ああ、これまでの経験から推測するにアビスの転移能力は単に点と点を結んだものではなく網目状になっている。転移の扉がどこにつながり網目をどうたどるのかは奴らの思うがままなのだろう。この世界にあるワープポイントとなんだか似てるな。前回貴様の血縁を追って転移の扉をくぐったが、気がつくと周りには誰もおらず、俺は一人あの風魔竜の巣にいた。そうだったのか。ところであの最古の幸運期の目はどうなったんだ？ああ、それならすでに手を打ってある。運命の初期の計画、その真相を突き止めるまでアビスの手に落ちることはない。その肩書きをまだ覚えていたか。別に隠す気などない。それはかつてカーン・ルイヤの栄光を浴びた称号だ。しかし今となってはただの皮肉であり呪いに過ぎない。俺は国の滅亡を見届けた宮廷親衛隊隊長だ。この肩書きを口にしたくない理由など十分すぎるほどにある。どうやらお前の妹さんが言ったことは本当だったみたいだな。俺たちはかつて旅の仲間だった。あれは運命を求める苦難に満ちた旅。ただ俺たちは共に終わりを迎えることができなかった。際限なく質問を続ける前に先ほどの俺の言葉を思い出してみろ。仮に転移の網の推測が正しかった場合、アビス教団にとってここは転移先として設定するほどの価値があるということだ。アビス教団がここでこっそり何かしてるってことか？オイラと旅人の予想通りだったな。つまり今この瞬間もアビスの目に映っている可能性がある。やめろって。そう言われると怖くなってくるだろ。賢明な判断だ。そこの岸壁の近くに火があるようだ。そこから調べるとしよう。ヒルチャールが寝泊まりした痕跡があるぞ。依頼で聞いた様子のおかしいヒルチャールたちが残したのかな。依頼？そういえば貴様たちがここに来た理由をまだ聞いていなかったな。普通の旅人なら双眼鏡園の下に来る理由などないはずだが、オイラたちは冒険者協会の依頼を受けて双眼鏡園に来たんだ。ここで起こっているヒルチャールの異変を調べにな。で、ようやくその手がかりを見つけたってわけだ。その答えを知りたいか？もしかしてダインは何か知ってるのか？ああ、思い当たる節がある。
貴様たちが感じ取れないのも無理はない。この異様な感覚をな。ここが呪いの力を弱めているのがその答えだろう。呪い。確かこの前ダインがカーン・ルイヤの国民として不死の呪いをかけられたって聞いたよな。ああ、俺は数百年この呪いがもたらす苦痛に耐えてきた。だがこの地に足を踏み入れてから束の間の安らぎを得たのを感じている。今この時も俺の体は強い意志で訴えている。ここに残れとな。そもそもどうしてここには呪いを弱める力があるんだ？俺もそれを解明したいと思っていたところだ。だが俺の知る限りアビス教団にこのような技術はなかったはず。ああ、そういうことだ。貴様はなぜヒルチャールが仮面をかぶっているのか知っているか？水面に映る自分の顔を恐れ、それを見ないようにするためだ。何しろ記憶の中の自分と比べたらそれはあまりにも醜い。絶望を感じるほどのものだ。不死の呪い、その実態は永久的な不死を意味するものではない。元に戻る方法はないのか？不可能だ。魔網により魂と肉体はすり減ってゆき、死という形を迎えることなく灰となる。ヒルチャールは己の最後が近いことを悟ると、本能的に静かで暗い場所を探す。そして数百年にもわたる苦しみに別れを告げる。呪いの力を弱めるこの場所こそが奴らにとって最も理想的な霊宮というわけだ。まさかそんな理由があったなんて。雑談は終わりだ。構えろ。どうしたんだ？敵だ。火炎よ、燃やし尽くせ。判決を下す。夜の剣。火炎よ、燃やし尽くせ。断罪の裁きを受けよ。さっきのは一体どうして急に攻撃してきたんだ？あれは黒蛇騎士カーン・ルイヤの宮廷親衛隊に所属していたものだ。宮廷親衛隊ってことはお前の部下だよな？昔のことだ。今の奴らは強力な呪いによって支配されている。その戦い方もかつての栄光を全て捨てたものだ。じゃあもうアビスの一部になっちゃったってことか？先に進もう。ダイン。どうした？見逃していたか？待て、貴様たちは下がっていろ。こいつは他と何か違うようだ。消えた。何なんだあの黒蛇騎士。何か言いたいことでもあったのか？どういうことだ？あれを持たずに500年も自我を保てるはずがない。それにこの覚えのある感じ、どうも気にかかるが。いや、この悪夢のような最悪の中、そのような奇跡が生まれるはずもない。気のせいだろう。先に進むぞ。目指すはあの都市だ。みんなを守
守るからね。どういうことだ？まるで不思議な力がこの都市を覆っているみたいだ。これ以上先に進めないぞ。こういう時は周りに何かしら装置があるはずだよな。旅人、オイラたちが遺跡探索で培ってきた腕を見せてやろうぜ。その必要はない。カーン・ルイヤの技術、アビスの気配、どれも俺にとっては身近なものだ。俺からすればこんなものはただの儚い泡に過ぎない。ああ、オイラ分かったぞ。やっぱりアビス教団の秘密がここに隠されてるんじゃないか。というかダインっていろいろと内情を知ってるよな。どうりでアビス教団に目をつけられるわけだ。おそらく必然的なつながりはない。だが近づけば近づくほどこれらの遺跡がより古い文明に由来したものだとわかる。ただアビス教団に先を越されてしまったがな。より古い文明？オイラよくわかんないんだけど。ここの建築物の構造はかつてのカーン・ルイヤと少し似ている。逆さでなければより似ているだろう。行くぞ。そこに光がある。目の前の足場を踏み外さないよう注意しろ。国邪騎士だ。ここはこいつらの拠点なのか？それとも何かを守ろうとしてる？アビス教団が隠そうとしている秘密がこの付近にあるのかもしれない。まずはこいつらを倒すぞ。姿を見せ。消えるんだ。判決を下す。影のカラスが優也を。火炎よ、燃やし尽くせ。あそこの鶴登れそうじゃないか？試してみようぜ。ここにも国邪騎士がいるぞ。でも襲いかかってこないな。オイラたちを威嚇してるだけ？あ、この国邪騎士たち後ろに何か隠してるみたいだぞ。動くな、この感じ。うわ、こっちに突進してきた。こうなったら戦うしかないな。断罪のな裁きを受けよ。またか。夜の源源。火炎よ、燃やし尽くせ。やっと倒せた。国邪騎士たちが何を守ってたのか確認してみようぜ。これって。やはりな。あの国邪騎士たちはアビス教団の秘密とは関係がない。
あのヒルチャールたち、一体どうなってるんだ？これが俺のさっき言ったヒルチャールの結末だ。廊下が進み、光を嫌悪するようになったヒルチャールはやがて暗闇に溶けてゆく。それでも呪いは奴らを蝕み続けるがな。でも、なんで黒邪騎士たちはヒルチャールを守ってたんだ？黒邪騎士がまた現れたぞ。あいつ、最初に突然現れて姿を消したやつじゃないか？黒邪騎士たちが引いた。まさかあの騎士が命令したのか？ハールブダン。おい、どういうことだよ。あの黒邪騎士と知り合いなのか？そうか。これが真相ならば実に悲惨なものだ。ダイン？奴らがなぜここでヒルチャールを守っているのか、貴様はその答えを知りたがっている。そうだな。黒邪騎士はただ義務を果たしているだけに過ぎない。今しがた俺も事態を把握したばかりだが、おそらく他の騎士に命令していたのはかつての宮廷親衛隊の若き精兵ハールブダンだろう。それって500年前の人なんだよな。カーン・ルイヤに最悪が訪れた日、俺は真っ向の剣として王宮に駆けつけた。だがその前にハールブダンという騎士にある命を下したのを俺はかすかに覚えている。すべての黒邪騎士に通達しろ。いかなることが起きようともカーン・ルイヤの民を守り抜けと。確かに俺たちは宮廷親衛隊の肩書きを背負っていた。だがあの悪夢のような最悪を前にして王族、名士、庶民、それら身分に意味などなかった。神々の力の前ではカーン・ルイヤ人という身分しか存在しなかったからな。理性を失った黒邪騎士だが、その心の奥底ではおそらく今もカーン・ルイヤの民を守るために戦っているのだろう。この遺跡を最悪に見舞われたカーン・ルイヤだと思い込み、あのヒルチャールたちを助けを求める民だと信じて、俺が聞く限り奴らの叫び声は他者への威嚇ではない。じゃあ、あれはなんて言ってたんだよ。聞き取りづらいが俺にはわかる。あれは古代カーン・ルイヤ語だ。奴らはこう言っていた。逃げろとな。俺も認めざるを得ないな。500年経ってもなお消え去ることのなかったこの強い意志は絶望の底に生まれた奇跡と言えるだろう。おいらたち、こいつらのことを完全に誤解してたんだな。気に病む必要はない。一時とはいえ俺でさえこいつらを敵とみなしていた。上に光が見える。引き続きそこへ向かって進むとしよう。黒邪騎士たちももう邪魔をしてこないはずだ。